あいつの強運しか興味ねえじゃん。確かにな。そうだからワンチャン競馬とかで3連単とかやってるやん。何何何何何何てめえ。篠宮のバカマジで使えねえよ、ほんと。いってえな、お前。おめえもさっきそう言ってたじゃねえか。そうだっけ。いや、だってよ、篠宮でチケ申し込んだら勝ちレースだろ。また金稼げると思ったんだよ。さっき篠宮に絡んでた。で、稼いだ金で直子と合意すんだろ。バカやろ、お前。あいつがもったいないことしてっから俺が有効に使ってやってんだよ。篠宮こんなやつに好かれてかわいそう。好きじゃねえよ、別に。あいつの強運しか興味ねえじゃん。確かにな。そうだからワンチャン競馬とかで3連単とか言ってやる。何何何何何何てやがってめえ。何すんだこれ。黙れクソ野郎。だとてめえこれ。うっせえな。それはクズ小石を改めろ。ふざけんなだめ。おめえがふざけんなよ。ちゃんとおめえ。ちょっとおめえ。お前も黙れ。見てるとムカつくんだよ。自分見てるみてえだよ。意味わかんねえよ。立てこら。あ？立てこら、おい。さっきまでの勢いどこ行ったこら。俺やり返してこい。おい、来いよ。俺もこいつらと一緒だ。あいつ自身を見ずに強運だけを見て。危ない。あ、マジっすか。ほら、本当だ。いや、これはマジトマトです。福原の行きたいところで行けば利用して。いいの？俺の恋人を風邪ひかせるわけにもいかない。あんなにも優しくてまっすぐなやつを。恋人を部屋に見届けるまでがデートだろ。恋人には少しでもくつろいでもらいたいだろ。最低だな俺。篠宮はすげえよ。欲しいもん全部持ってて妬ましいよ。けど篠宮は強運だけが勝ちのやつじゃねえ。それを人に分けることができんだよ。だから大事にされてんだ。誰にでもできることじゃねえ。てめえらみてえな罪悪感すらねえクズが篠宮勝たんだ。バレた。いっつつつつ。あ、ごめん。いや、期末顔上げらんねえ。あとは絆創膏だな。福原。はい。ありがとな。え？さっきの俺のために怒ってくれたんだろ。だから嬉しかった。ありがとう。お前からお礼を言われる資格なんて俺には。
傷口出して。ほら。どうした？違う。僕、いや、俺も篠宮のこと騙して利用してた。え？俺、昔から不幸体質で、篠宮の近くにいると不幸なこと起きなくて、多分篠宮の強運のおかげなんだ。恋人も嘘だった。あの、篠宮君にもう一つ話があるんだけど。おう。この強運男を利用するためにはこれからも俺と付き合ってほしいなって。いいよ。だから一緒にいたくて篠宮の勘違いを利用したんだ。猫かぶって。僕このキャンパスで知り合い篠宮くんしかいなくて、一緒にいろいろ回ってもらえたらなって。全然いいよ。本当嬉しい、篠宮くん。あんみついちごパフェ美味しい。当たったら渡そうと思ってたのに。そばにいてくれるだけで僕は嬉しいから。幻滅したらこれが本当の俺なんだ。騙しててごめん。短かったけどありがとな。楽しかった。おい、ちょっと待てよ。本当にごめん。